おばあちゃんが作ってくれたキュウリの浅漬けを作りますじゃよ。まずは、キュウリを縦方向に半分に切りますじゃよ。切れてねえだろ、料理研究家なのにキュウリも切れねえのか。こらと素人でもキュウリぐらい切れるんだこら。そんなこと言うんだったらバレンタインの手作りチョコも代わりに作ってやんねえぞこら。キュウリって切るの難しいですよね。どの口が言って。キュウリから水分が出てきたのでキッチンペーパーで拭き取りますじゃよ。貧乏人が何キッチンペーパーなんて使ってんだこら。そんな水分吸って飲んだらんかい。キュウリをジッパー付きのお袋さんに入れます。森進一かよ、空追い上げや。ケモじゃないスアシスト。サンクスじゃよ。すぐそこサンクスだに。そんな古いネタ誰もわかんねえんだよ。せいぜいセブンイレブンいい気分ぐらい。醤油はたくさん入れると辛くなるので、少しでよかとですじゃよ。何が辛くなるだよ、醤油をケチってるだけだろこら。おばあちゃんのレシピにおめえごとキノコ娘が何ケチつけてんだこら。おめえの母親とばあちゃんが作るもん貧乏ってんだよ。お前も母ちゃんでベソじゃねえかこら。それ昨日も言ったようなネタを使い回してんじゃねえぞこら。二人ともや。